今目上が7号でいるんですけども、これで目の前に出るのが看護師難しすぎて、まあ一つのせいにせてテンションが上がらないところが難しいです。ここから一応立ち入り禁止になってて、まあ活火山、目やかんで活火山なんで、天気は良くても